こんにちは、リウェイズの牧口です。本日はですね、今更聞けない AI ということでですね、人工知能がどうやって不動産の分析をしているのかというテーマでお話しさせていただきたいと思います。本日はこれアカデミックな話じゃないので、ざっくりと、こういうもんなんだってご理解していただくために、あえてちょっと正確性というものをちょっと犠牲にしてですね、分かりやすい例え話とかでお伝えさせていただきたいと思います。人工知能はですね、もうすでにいろんなところで使われていますということで、人間みたいな知能を実現するための、取り組みだったり、その技術のことを人工知能っていうわけですね。IBM のワトソンとかペッパー君だとかシリだとか、いろんな分野で使われていますので、身近な存在になってきていますが、そもそも人工知能と例えば機械学習とディープラーニングってどういう関係なのかなっていうことを結構疑問にお持ちの方もいらっしゃると思いますので、今日はざっくりとですね、その違いについても説明していきたいと思います。人工知能ってのは一番大きな概念ですね。先ほど言った通り、人間と同等の知能を実現させようとする取り組みのこと、この全体を人工知能 AI というふうに言われたりしています。で、一方、今ビジネスでですね、さまざまな現場で使われているものっていうのは機械学習と呼ばれるものですね。その人工知能の中の一部のもので、マシンラーニングとも言いますけれども、あるタスクみたいなものをトレーニングによって機械にさせるっていうことですよね。それこそ IBM のワトソンとか iPhone に入っているシリだとか、これも機械学習のジャンルに入ってくるわけです。で、その中で注目されているのがディープラーニングという技術ですね。これ深層学習ということで、ニューラルネットワークなんですけれども、これはいわゆる機械学習の中の一つの手法ですという、そういうカテゴリーになってますね。で、ディープラーニングってそもそも何かっていうことで、これ多層の構造を持ったニューラルネットワークですということで、ニューラルネットワークはそもそも何かって話なんですけど、人間の、ニューロンですね、シナプスにあるニューロンと、同じように組み合わせをすることによって、高い層で分析ができる、そういうアルゴリズムのことをニューラルネットワークっていうんですけど、それの一つの方法ですね。基本的には4層以上層が設定されているものをディープラーニングっていうんですけど、それによって精度を高めていきましょうって話ですね。ディープラーニングがですね、流行って一つのきっかけはGoogle の猫って逸話ですよね。聞いたことあると思いますけど、 Google さんが YouTube の動画を分析させてディープラーニングで解析したら、何が起こったかっていうと、ある日突然その人工知能がこれ猫じゃないって言い出したっていうのが、Google の猫の逸話ですよね。今までは機械に猫を認識させるためには定義付けしなきゃいけなかったんですね。要するによす立です、毛深いです、牙が生えてますみたいな、そういう定義をして、その画像を見つけてくださいってやらないと機械は猫を特定できなかったんですけど、そのディープラーニングの技術を使うことによってですね、これ猫じゃねえとか、これトラックじゃねえとか、これ富士山じゃねえみたいなことを言えるようになったっていうのが、いわゆる Google の猫って逸話ですよね。じゃあ実際ディープラーニングって一体何なのっていう話をですね、分かりやすく例え話をして説明させていただきますと、例えば文字認識で考えてみたいと思います。文字をコンピューターに認識させるって結構大変なんですよね。例えばこのあとかいとかうとかえとかおですね、これコンピューターに定義認識させるためには定義付けをしなきゃいけませんから、例えば横棒があります、縦棒がそこに重なってて下がちょっと傾斜がありますとか、のの字の上がとんがったものがそこにかぶってますみたいな、で下は閉じてませんみたいな、そういう定義をする話になるわけですけど、そういう定義しないとコンピューターはあを理解できなかったんですね。ところがそういう定義しちゃうと、これはあだし、これはあだけど、これはあじゃないよねって話になってるわけですね。なぜかというとここが切れてるから。ところがじゃあ人間はこれでもあだって分かりますよね。例えばこの文字もえだって分かりますよね。うだってこれもなんか崩れてて分かるじゃないですか。なんで人間はそれできるんですかっていう話になってくると、それは分類分けしてるからですよ。これは同じ文字のことを表してるんですね、これはも同じ文字のことを表してるんですねってことを認識してるから、多少文字が崩れていてもこれはあだとかうだとかえだって分かるわけですよね。じゃあコンピューターにも同じことさせてあげればいいんじゃないのっていうのが、いわゆるディープラーニングの考え方の基礎ですよね。ディープラーニングってのはニューラルネットの一つの方法なんですけれども、理屈臭い話で言うと、4階層以上で分析できるのがいわゆるディープラーニングなんですね。ニューラルネットワークの中でも、そのニューラルネットワークディープラーニングの中でも、深層ニューラルネットワーク多層パーセプト論っていうのがあって、それが立て込みニューラルネットなのか回帰結合ニューラルネットなのかみたいな話になってて、どっちが画像解析に適してますかみたいなことで分類分けされるわけですけど、いろんな方法があるわけです。で、その方法としてはですね、基本的には回帰だったり識別だったり分類だったり、次元削減だったり、そういういろんな、タイプがあるんですけど、自分がやりたいことによってですね、どのタイプの手法を使った方がいいのかっていうことが導き出されてるって話ですね。ここまで聞いてですね、もうめんどくさいからよくわかんないから動画切っちゃえとか思われるかもしれませんけど、ここからわかりやすく説明していきますね。こうしたものを組み合わせることによってですね、今までは画像認識とかで、してもですね、定義付けしなきゃいけなかったところが、定義なかったとしてもコンピューターが勝手にですね、ランドセル背負ってて、桜が背景でにこやかな親子らしい女性が並んで立ってるから、これ入学式だよねみたいなことを、コンピューターが理解できるようになったっていうのが、そういった多様な手法を組み合わせて実現できるようになったっていう一つの事例ですね。
そうすると不動産業界にどんないいことがあるかっていうと、例えば画像解析の世界でいうと、リフォームだとかリノベーションの経済価値とか分析できるっていうところとか可能性としてあるわけですね。まあ理屈上これできるわけですよ。まあこれ例えば木材使ってて、花レンガの壁使ってて、漆喰の壁だから、この地域だったらこれぐらいでリノベーションで賃料上がるんじゃないみたいなものっていうのは理屈上できるわけですね。そういったこととかも画像さえあればできちゃうっていう話ですよね。でじゃあ実際に、まあ、どうやって分析するのかっていうことを、まあ、ここからが多分本編なんですけど、より分かりやすくお伝えさせていただくんですが、まあ、ディープラーニングって言ってもいろんな手法がありますよという中でですね、まあ、多分一番分かりやすく説明できると思うんで、サポートベクターマシンで説明していこうと思います。まあ、サポートベクターマシンって一つ、まあ、非線形回帰の機械学習の手法の一つなんですけど、カーネルトリックと組み合わせることによってですね、ノンパラメトリック分析ができるって話ですね。お前何言い出してるんだって思われるかもしれないんですけど、ちょっとこれすごい重要なんで、このノンパラメトリックっていう言葉だけ覚えてください。人工知能、まあ、つまり機械学習がどうやって分析してるのかっていうことの、まあ、一番重要な部分なんで、このノンパラメトリック分析をしてるんだということをまずご理解ください。でそれ何かっていう話ですよね。それを分かりやすくお伝えするために、本当に分かりやすいのかって話ですけど、まあ、今不動産鑑定士がどういう手法で分析をしてるかっていうことを一回改めておさらいしますね。日本の不動産鑑定の中ではヘドニックアプローチっていう方法で分析されています。ヘドニックアプローチって聞いたことあるかと思いますけど、まあ、要するに多変量解析ですよ。都合分数だとか築年数だとか平米数だとか、そういったものを変数にして、賃料だとか価格の妥当性みたいなものを分析するっていうのがヘドニックアプローチです。まあ、ちなみにアメリカとかではですね、リピートセールス法っていうのが使われています。リピートセールス法っていうのは、まあ、過去何年か前にこれぐらいの価格で、まあ、売り出されてるから、それで今マクロ変数で割り戻したら今の理論値これぐらいだよねっていう、まあ、何回も何回も同じ不動産が繰り返し販売されるんで、まあ、それを使って推計できるっていうのがいわゆるリピートセールス法なんですが、日本の場合は事情が違いますと。同じ不動産が何回も取引されることがそもそもないし、そのデータも整備されてないんでリピートセールス法使えないわけですね。なのでヘドニックアプローチっていう方法を使ってるのが今日本の不動産鑑定業界の中のメインの手法になってますという中で、このヘドニックアプローチって一体そもそも何かっていう話なんですけど、例えば先ほど言った通り、等分数だとか築年数だとか平米数だとか階段か、まあ、それを変数として組み込むことによって数式で賃料を出しますっていうのがいわゆるヘドニックアプローチなんですが、まあ、この広さとか築年数だとか、まあ、こういうのが要するにパラメーターですよね。でこれを分析するっていうのがヘドニックアプローチなんですけれども、これは難しそうに見えますけど、一般的な不動産会社がやってることと全く同じですっていうことをご理解ください。例えば普通の賃貸の営業マンが物件の賃料を査定したとします。まあ、この物件ですね、等高分数10分で築年数10年で20平米のオートロック付きの最上階角部屋、じゃあこれいくらぐらいかっていう話になった時に、まあ、アット BB から金利の事例とか取ってきて、で坪単価出すわけですよね。でそれによって、まあ、割り戻して計算すると、金利相場から導き出すと7万円ぐらいだけど、まあ、これ最上階角部屋でオートロック付いてるグレードがいいから7万5千円でもつくんじゃないって営業マン A は査定するわけですよ。でこれヘドニックアプローチですよね。等分数、築年数、平米数、階段みたいな一つ一つの変数に自分なりの重みをつけて、あ、これグレードが重要なんだなと思って査定している。これいわゆるヘドニックアプローチの、まあ、リアル版ってことですよね。一方で営業マン B は、いや確かにこれ導き出すと7万円ぐらいが近隣相場なんだけど、まあ、なんか隣にチンピラみたいなのが住んでるから女のお客さんに紹介できないんで、まあ、これちょっと7万2千ぐらいが限界じゃないみたいな、そういう査定するのが営業マン B だとします。まあ、これ変数の重み付けを変えてるってことですよね。営業マン A はグレードに重視をして、営業マン B は実際の生活環境に重視したわけですよね。これいわゆるヘドニックアプローチなんですよ。ただまあそれを理屈上、理論でやってるっていうのがこの数式ですねって話ですね。これが一般的に使われていること。じゃあこれと人工知能一体何なの、何が違うのかって話なんですけど、このヘドニックアプローチってのは限界があります。でどういう限界があるかっていうと、マルチコの問題っていうことでですね、多重共生性の問題っていうんですけど、説明変数が多くなればなるほどその説明力が下がっちゃうっていう厄介な問題なんですね。例えば賃料を査定するときに、広さとか間取りだとか築年数だとか平米数とか階高だとかグレードだとかターミナルのアクセス度合いだとか、そういった変数が多ければ多いほど数式として正しく分析できそうなイメージがあるじゃないですか。ところが何が起こるかっていうと、説明変数が多くなると他の説明変数に影響を与えることによって間違った答えが出ちゃうみたいな、そういう厄介な問題が発生するんですね。それマルチコの問題っていうわけです。わかりやすく言うと、まあ、例えば角部屋かどうかっていうことと最高がいいかどうかっていうのは賃料に影響を与えるファクターですけれども、角部屋の物件って大体最高がいいんですね。例えばオートロックのありなしと内装の良し悪しグレードの良し悪しみたいなものは賃料に影響を与えるファクターですけど、大体オートロックがついてる物件ってグレードが良かったりするわけですね。
なので一個一個の説明変数はそれぞれを説明してるんですけど、組み合わせて分析した結果正しくない答えになっちゃうっていうのがマルチ化の問題ですね。なので一般的な分析の時に、まあ、こういったあのヘドニックアプローチっていうのは一般の営業マンが別に使わないって話になるので、まあ、どうするかっていうと期待するしかないわけですね。8人が7万2000って言ってますと、2人が7万5000って言ってますと、じゃあ平均値取って期待値取ったら7万4000がこれ賃料査定ですっていうのが、まあ、これ期待値取ってるということですよね。別に正しくないけどそれしかやりようがないから今そうやってやってるわけですね。さてここでヘドニックアプローチ、つまり今の不動産鑑定で使われているメインの分析手法の限界っていうのが、まあ、一つ明らかになったんですけど、それを一つ解決できる方法が、まあ、いわゆる、まあ、機械学習だったりするわけですね。例えばあのサポートベクターマシンでは何ができるかっていうと、さっき言いましたよね、ノンパラメトリックな分析ができる。ノンパラメトリックってのはどういうことかというと、名前の通りパラメータを特定しなくても分析ができますよというのがノンパラメトリック分析ですね。パラメータって何かというとこれですよ、等分数、築年数、平米数、買い高、それぞれのパラメータを指定しなくても分析できる、これがノンパラメトリック分析っていうものですね。例えば賃料を分析するのに広さとか間取りとか築年数とか所在階が重要な変数だと思って式に入れるとするじゃないですか。その重要な変数だっていう理屈はどこにあるんですか？誰が決めたんですか？なんとなくですよね。なんとなく重要そうだから入れてるわけですよね。まあ分かりやすく言うと、例えばあのグレードの良し悪しとオートロックのありなしと内装の充実度合いを全部掛け算して一つの変数にして物件グレード指数みたいな変数にした方が正しい結果になるかもしれないですよね。例えばターミナル階のアクセス度合いと近隣駅の等分数をこれ掛け算して1個の変数にして生活便利度指数みたいなものにした方が正しい分析になるかもしれないですよね。でもそんな組み合わせなんて何百万通りもあるわけですよ。そんなの人間がいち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 チェックしてらんないわけですよね。ところがコンピューターってのはそんな組み合わせってのは自動的にできるわけですね。だからこそ、まあ、あの一瞬で人間が組み合わせられないような特徴量を作っちゃって新しい特徴量を導き出すことができるみたいなことができるわけですよ。その結果精度が高まるっていうのがいわゆる、まあ、あのサポートベクターマシンに代表されるディープラーニングとかやってることですね。なので、まあ、図で見せると、まあ、今までの重回帰分析、つまり多変量解析、ヘドニックアプローチでは要するに線形回帰しかできないんですけど、まあ、ディープラーニングとかですね、より細かく非線形の回帰をすることができるので、まあ、当てはまりが良くなりますよってことですよね。で、まあ、なので、まあ、人間がやると7割くらいの精度ですけど、コンピューターがやるとまあ9割くらいの精度が査定できるっていうのが一つ、まあ、その実力なんですね。まあ、こうした話するとですね、いやいや人工知能が便利なのは分かるんだけどブラックボックスじゃんと、計算の過程が分かんないから、まあ、分析できないよみたいな話になってですね、結果説明責任とかがある仲介業者だとか銀行の査定とかでなかなか使うことができないよみたいな話とかもよくあるんですけど、まあ、最近はですね、まあ、最近でもないんですけどホワイトボックス AI みたいなものの研究も進んでます。なので、まあ、例えば分析するときにですね、それぞれ説明変数としてぶっ込むものがあるわけですね。それをどうやって組み合わせるかだとかっていうのはコンピューターがやってるんですけど、その一つ一つの変数の値を少しずつ変えることによって影響度合いの差を見ていくだとか、まあ、そうすることによって、まあ、説明ができるようなホワイトボックス AI みたいなそういう研究も進んでいます。本日はですねちょっとまあ数式とかも多かったんですけど、ざっくりとそもそも AI って何なのっていう話、それが不動産の査定とか分析にどうやって役立つのっていうお話を簡単にお伝えさせていただきました。また、引き続きですねこうしたちょっと技術的なことをできるだけ分かりやすくお伝えするっていうですね動画とかは今後も作らせていただきたいというふうに思っております。それではですね本日の動画は以上とさせていただきます。よろしければチャンネル登録の方お願いいたします。